Wow Screen。はい、おはようございます。アローズスクリーンのシーサーです。さて本日は福岡県北九州市にございますスロット丸光葛原店さんにやってまいりました。そして今日は抽選番号がこちら75番目の入場です。今日はですね週明けの月曜日なんですけれども、こちらもやはり非常に朝から人気の高いお店ですね。もう朝一の狙いは決めてますので、あとはこの番号で座れるかどうか、ちょっと苦戦が多い3月のカイド日記ですからね。次の締めに向けてここは勝負がけの一戦としたいと思います。それではシーサのカイド日記第637話よろしくお願いいたします。そう、3月ももう半ばに差し掛かろうかというところ、ようやく福岡でカイド日記収録ができるわけですよ。やっぱり待ってました。細胞レベルで待ってました。細胞レベルでスロット売ってる。おはようございます。よろしくお願いします。さあやってきました。おはようございます。こちらはスロット専門店のスロット丸光葛原店さん、初めてお邪魔しましたけど、いやスロット台ばかりですね。やっぱりスロット専門店だけあって、お時間まで今しばらくお待ちくださいませ。そうっすね、これじゃない、もうこれか、これじゃない。昨日5回の初当たりで、5回の初当たりなのかな、5回当たって最後は1614ですよ。これまだ多分ハーデス様が多分もうやりきれない気持ちで、俺の出番早よって言ってますよ。俺の出番早よ、昨日1600ハマった人全然出し切らんかったけん、俺の出番早よってほらちょっとしか出てないでしょ。はい、やってまいりました。今日は福岡県北九州市にございますスロット丸光葛原店さんというスロット専門店です。朝一は75番目の入場でアナザーゴッドハーデスを選びました。お客様方はですね、朝から置時、そしてマイジャグ3と、この辺りが一気にこう埋まっていった感じですね。そんな中で今日は私、アナザーゴッドハーデスから行きたいと思います。よろしくお願いします。さあ朝一ハーデスですけれども、ここは結構自分の中では大きな枚数を出したい回だなという気持ちが強くて、というのもですね、もう節目も近づいてますし、3月ちょっと視点の多い街道日記ですから、まあ、この辺りでちょっと収支的に一気にこうプラス一気に持っていけるような ATK を打ちたいと思ってました。ただやっぱりハーデスや外線、この辺りは自分の中では結構こう打つタイミングというのも大事な機種で、街道日記ではないですが、昨日は別の収録でいい展開も作れていますし、ここだなという感じですかね。まあ、あとはこの福岡に戻ってきて3月最初の福岡収録ですからね、気合の一戦としたい、そういう気持ちもありました。立ち上がりはそんなに速い当たりとはいかないですね。多少の食い込みはあります。まあ、この辺りは想定内というか、まあそうなるだろうなという感じはしてたので、予想通り。大事なのは当たった後ですね。最初のエンジンが伸びなかったとしても、その後です。2回目3回目の当たりがどうなるか、うまくいけば1回目の当たりで勝負を切れるかという。あー、なんかよだれが出てきました。なんか来ると先よだれ。ギロチン、なんだ。まあ今日
遅れや巨大化演出でのフェキルペありましたよね。この気持ちあるんじゃないかな。ほら味覚味覚最初のアンドレア紫7、ゲーム数は458ゲームでした。まあそうですね、当初850枚、大きなハマりは避けれたかなと思います。3歳何はともあれ初当たりまで極端に大きな年になるわけでよかったですね。850枚、セルベロスです。おはようございます、よろしくお願いします。ゲームスタートのことゲームまいります。あとはこのことゲーム中ですよ、何にしても。さあ早速ここは霧が流れてモーダープロセス、通常時なかなか出会えて少なかったですし、今モードは高そうですから、サービスステージに行ったらおかしくないかなというくらいのモードがあると思うので、ここで落ちてですね、3桁路線中段3桁中段3桁なの。ゲーム機の消化でございます。何にもなかったですね。獲得枚数は237枚という結果で終了です。何にも引けなかったです。70ゲーム間さあエンディングまで95ゲーム切らない4連ならもちろんここはジャッジメント当選となります。ジャッジメントもう一個出てきますけどね、残念でした。さあ北田さんね、まあ一応ジャッジメントの抽選はあったでしょうけど、どうせいやまだあるのか可能性は。大事、最初の当たりが紫ならですから、まあ言ったら直撃なんですよね。大当たりは予約引いてモードを上げて、あるいは高モードで何かを引いて2つ目との抽選に。あれ遅れてないけどな、ならば止まった。次の当たりはちょっとこうここあるかもしれませんね、便所っぽいですねって言いながら当てたいっすね。もちろん直当たりも嬉しいですけれども、だったら紫なら以外が欲しいですね。ちょっと怪しいですよここ。ほら当たっとった、当たっとった。
なかったですけどね。さあここは早めのボットゲームとなります。投資は現在950万円でございます。ジャッジメン2回目のあたりここでハマらなかったというのは結構ありがたいですね。まだ投資は1000枚以内で抑えております。さあそして2回目のジャッジメント、ペルセントラ、よしよし悪くないと思いますよ流れは。さあ何ゲームが取れるか。はい、これで3ゲームマーケットです。カラード、ゲームスタート悪くないと思います。参りましょう、ボットゲームスタートです。早速チャンスです。でも上乗せならず、先ほどは7ゲーム上乗せなくて終わってますから、多少の上乗せですね。こここれは約2分1ゲームです。よし、これで一気に60ゲームの上乗せですね。これは OK です。ジャジャメントリーグのみでしたね、上乗せは。ラスト1ゲーム、後乗せもなし。2回目のボットゲームは464枚の獲得で終了です。投資も950枚とそんなに大きくないですけれども、ちょっと今のところは緩やかな展開という感じですね。ペルベロスでしょ、ペルセポネでしょ。じゃあ次はますかね、ハーネスのおいちゃん。初期ゲームは60ゲームとなります。50ゲームスタートか。もう天井まで300ゲーム切ってますから、プレミアムのハーネスを迎えた方がいいんです、この状況は。天井ならなんとかなるかもしれないというところでしたが、届かず諦めるのはまだ早いですね。参ります。いきます、6回目。さあここはペルセポネなのでワ
ンチャンスありますね、大量獲得の。よし、行くぞ。けどお昼を過ぎても曇り空、なんか塀の中にいるみたいですね。こうしてると外の景色が見たいよ。でも行くとこまで行くしかないっすよっていう気持ちでしたよ。意地は見せたいっすよね。意地は ラストスパートじゃ。いやでもこの辺りから何か起きないといけませんよ。おおね、小さい辺り繰り返していい加減このタイムもう1万枚ぐらい吸い込んでますから、3日間でそろそろでしょうよ。レベル100乗せます、まずは。レア役、レア役、レア役、レア役だ。中断でくれ、チャンス。チャンスでか。中ゲット、上乗せのゲット。ラスト10ゲームです。330枚の獲得で終了です。60ゲームスタートでしたね。上乗せが70ゲームか。330枚、結局6回の AP 全て大した枚数にはできていませんが、まだ終わらせたくないですね。この台あと2000枚ちょっと勝ちたい。
当たってる台ですからね。あ、立つか。持ち込んで7回目 162m。 よし、諦めんでよかった。さあ、今度は7回目だ。まだ6回目のゲームじゃなくて1等1000枚超えてませんから、なんとかここは意地を見せるちょっとゲームにしたいです。3度目の正直、今日3回目のベルセプレです。60ゲームと手足のスタートでした。これまずは100ゲーム。上がれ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 。そしてまだ残り9ゲームあります。下りは全回転ですが、一気に流れが来ましたね。アナザムトアですとか、あと1回揃ってほしいですね。そしてここウリーズまで、もう1回お願いします。それは400ゲーム。よし、これで400ゲームゲットです。ラストですが、それは450ゲーム目。これで450ゲームゲットです。7回目でやっと大きなゲーム数獲得しました。450ゲーム。もう6回目のエンディハマって330枚で終わって、そこを追うかどうかの判断なんですよね。追った結果ですから。いきますよ、見といてくださいね。2400枚でしょ。出します、出します、出しますよ。さあ、いきます。7回目のボットゲーム、450ゲームのスタートです。よしよしとは言えないですよ。ここはもう一気に2400メートルの勝負を上回って今日は勝ちます
思います。残念な結果でしたけれども、やっぱりあの座ごとはですね、あの短時間で1500枚出てしまうというのは魅力的な演劇ですね。今日は自分の引きが及ばず掴んだチャンスを生かせなかった結果、マイナス800枚くらいですかね。拡大検査機なのでここで検査します。最後でシートは出ません。総投資は2400枚、そして交換枚数の方は、上のデータ表示器に表示されていると思います。はい、交換枚数1606枚ということで、今日はマイナス794枚という結果でございました。そっか、ノーマルタイプは大当たり回数見た方がいいのかな。すごいですよ、2000枚を超えてる台がかなりありますね。え、花花めっちゃ出とうやん。やっぱノーマルタイプ花花非常に人気高いですけど、ノーマルタイプだけあって時間が経つとどんどんやっぱりボーナス回数ついてきて、3枚数で2000枚超えてる台かなり多く見られますね。ガラガラ打っとったらよかったんじゃないですか、今日朝から。タラレバですよ。はい、実戦終了でございます。今日はアナザーゴッドハーデス、まあ、朝一から座りまして、一台打ち切りの実戦でしたけれども、だいぶ傷は浅く済ませられたかなという気持ちもあるんですけれども、今日ね本当は出したかったですけどね、もうこの状況を今からもう一勝負と言っても取り返すのがやっとでしょうし、下手したらまた1000枚以上のマイナスという可能性もあるので、はい、まあ1500枚出てよかったですけども、ここが今日のやめ時かなと思いました。これ以上追いかけてまた1000枚以上のマイナスとなれば今日も取り返すのが本当に難しくなるので、今日もここで多分ベストのタイミングと思ってやめました。ハマりが痛かったっていうよりも、やっぱり序盤で出せなかったことの方が痛かったので、やっぱりチャンスを生かせない時っていうのはもうしっかりやめ時も間違えないようにしなくちゃいけないなと思いました。はい、残念な結果でしたけれども、今日はこれで終了でございます。以上、シーサの街道日記第637話でした。次回の街道日記は新台、定期、新基準。どんな時でも頼りになるのは、やはりあの台。次回、小さな街道日記第638話、絆とともに。次回もよろしくお願いいたします。